中学校の時のお話です。強制的に部活に入らなければいけなくて、新体操部に入りました。新体操っていうのは、手具をね、使ってバレリーナみたいな動きをします。例えばこうリボンを使ってみたり、ボール使ってみたり、あとこん棒とか、フラフープとか、あとロープとか、いろんなのを使ってね、綺麗に見せる動き、ね、音楽に合わせて、表現をするっていう、まあちょっと なんだっけ、昔流行ったね、タッチっていう、アニメのね、女の子が、みなみちゃんが新体操部やってましたね。まあそういうのが、憧れ的なものもちょっとあったのかな。で、新体操部入ったんですけど、案外きついのよね。体力勝負なところがあって、マラソンみたいにこう、ね、練習をする日もありました。それから、手具を使うのはもうあんまりなくて、バーレッスンって言って、本当こうバーに手をつかんでね、足をこう動きをきれいに柔らかく見せたりするのに練習してたりとか、まあ本当バレリーナと同じようなバーレッスンをやってたりとかね、柔軟体操をやったり、3分間の演技の中でやっぱ体力ものすごい使うので、体力をつけなければならなかったんですね。それから、ちょっとバレエにもあると思うんですけどね、片足立ちを結構して、つま先立ちでこうね、いることが多いわけなんですね。で、ジャンプとかもすごいするので、片足にドーンって結構体重が乗っかってくるんで、重力的にはかなりの圧が足にかかるわけなんですね。で、私その頃やっぱり足が痛くてね、なんか嫌だったんですね。で、巻き爪にもなっちゃってるし、で、先生にね、やめたいって言ったんです。で、親にもやめたいって言いました。ちょっと体調の関係もあったし、でもよくわからなかったんでね、その違和感がね。でも、石の上にも3年って言うでしょとか、一度決めたことなんだから、やり通しなさいとか、そういう根性論で、やめさせてもらえませんでした。結果どうなったかっていうと、その足がですね、変形しました。足のくるぶしのある部分、外側のくるぶしね、の下にもう一個ちっちゃいくるぶしができちゃったんですね。おそらく骨がもう強化しなければならないと、足首のあたりを強化しなければならないと思って、そういう変形がね、されてしまったんだと思うんですけども、そのちっちゃいくるぶしがあるせいでね、その後靴選びにものすごい困っていて、そこの部分がね、もう当たってしまって、くるぶしの下のくるぶしに。なので痛くてね、いまだに靴選ぶのが大変です。いまだに治ってません、そのくるぶしの下のくるぶしが。矯正すればするほど何かのこう違和感をね、抑えつけるほど、やはりどっかにパンクしたものが出てしまうんですよね。どういうふうにくるぶしになってるかちょっとお見せしますね。くるぶし、くるぶしね、大体こうくるぶしのところにある靴下ね、くるぶしってここにありますよね。ここね。で、この下に、ここ分かりますかね。若干、普通の人とは違う膨らみがあるんですね。これがくるぶし、その下、ここなんですけど、こんなところに普通は骨はボコって出てないんですよ。でも私は両足こういう風な形でボコッと
妙な変形をしてしまいました。まあそんなにね大きく見えないからわからないとは思うんですけども、ここですね、これがくるぶしで普通のね、でここになんかこう筋張った筋なのか骨なのか軟骨なのか、まあねここね出っ張っちゃってるんですね。まあこうしたことから、強制されまくって生きている私なんですけれども、私という個性を尊重し認め生きていられる社会ってあるのかなってやっぱ思うとね、なかなか難しいのかな。でも私と同じぐらいの年齢の人であれば、この根性論であるとか抑圧、頭ごなしに育った人って多いと思うので、おそらく気持ちはね理解していただけるんじゃないかなと思います。まあ私と同じ症状じゃないにしても、そういう教育の中で育ってきてしまっているっていうのはあると思うんですね、時代背景的にもね。今こう国の方に訴えたとしてもですね、そうした抑圧世代に、抑圧されてることが普通で我慢することが普通で、その我慢できないものは根性なしだっていうね、思想で生きている人たちが、まあ、上にトップにいるので、おそらく抑圧され続けるでしょう、その人たちがいなくならない限り。だから絶望的なんですね。お肌のさ、ターンオーバーとかってっていうのも同じで、ガッサガサしてる時お肌、古い角質が溜まってる証拠なわけですよね。古いものが落ちてってなくなってくれないとさ、新しい細胞が顔を出せないんですね。新しい細胞が出てきてくれるとお肌もねツルツルして、ね、綺麗な状態でいられるんですけど、古いのがそこに居座り続けるとまあ汚いよだって赤だもんそれね。その古い角質、そこがさ新しいものを取り入れて細胞活性してくれるならいいんですけど、もう古くてポロポロ落ちて、いや、お役ごめんってさっさと桜がパッて散ってくれるようにさ、散ってくれないと新しい葉っぱが出てこれないんですよね。ねえ、どっちかですよね。さっさと散って新しいものに政権交代するか、居座るんだったら新しい考えを取り入れるとかしてくれないとさ、生命維持できないんです。